ありがとうございました。かけるさんのご両親にお会いできて嬉しかったです。お父さんにもぜひよろしくお伝えください。まだ結婚もしてないのに主人をお父さんと呼ばないでちょうだい。あ、すみません。それに今日お会いした時も言ったけど、私はまだあなたたちの結婚を認めていませんからね。はい。なので、これからユミさんに認めてもらおうと思います。どうぞよろしくお願いいたしますね。そんなの無駄な努力になるだろうけどね。え？私が息子の結婚を認めるのはまだまだ先よ。あなたが嫁にふさわしいかちゃんとチェックしないといけないからね。なら早くふさわしいと思ってもらえるよう頑張りますね。とりあえず今持っている資格は調理師免許と英検一級くらいです。かけるさんの健康を考えたご飯を毎日作れますし、もし海外旅行に行っても私が率先して頑張りますよ。資格をひけらかすなんてはしたない女ね。そんな資格は嫁には必要ないのよ。そうなんですか？資格取得頑張ったんだけどな。嫁はどれだけ姑に尽くせるかが大事なの。これからあなたは私の言うことに従ってちょうだいね。一つでも逆らったら結婚は認めないからね。え？そうね。それじゃあまず庭仕事でも頼もうかしら。明日一人で午前中に家に来て庭一面の草むしりをしてちょうだい。私は明日仕事なんですが。それが何よ、有給でも取ればいいじゃない。え？それとも何かしら、大事な婚約者の両親のために有給は使えないとでも、私たちに有給を使う価値はないとでも。草むしりで有給はちょっと。それに明日いきなり休むのは会社にも迷惑かけますし。愛者ごときが何ですか。あなたはかけるのお嫁さんになりたいんでしょ。なら優先するのはこの私に決まってるじゃない。それが嫌って言うなら結婚は一生認めないわよ。あなたがそれでもいいって言うなら有給は取らなくてもいいけどね。そんなのひどいです。脅しじゃないですか。それが嫁というものよ。それじゃあ明日の草むしりお願いね。その後は物置小屋の整理もあるからね。ああ、もちろん軍手やお昼ご飯は自分で用意しなさいね。リホさん、また今度うちの草むしりをしてくれないかしら。雑草がまた生えてきたのよ。またですか、ユミさん。もう有給は使えませんよ。私にも使う予定があるんですから。そんなの知らないわ。嫁より姑が優先なんだから。ほらほら、早く草むしりに来ないと結婚できないわよ。草むしりなんかしなくても結婚はできます。ユミさんへの報告は遅れてすみませんが、私今度入籍することになりましたので。え？そんなのかけるから聞いてないわよ。私がまだ認めていないのに結婚だなんて許しません。私の結婚にユミさんの許可は必要ありません。それでは草むしりはご自身で頑張ってくださいね。軍手も自分で買ってきてください。待ちなさい。私に黙って勝手に結婚を決めていたなんて、そんなの絶対許しません。そんなの知りません。私が結婚したい時に結婚したい人と結婚するだけです。そこにユミさんの許可はいらないんですよ。なんですって？ほらほら、早く草むしりしないと雑草が伸びてきていますよ。その間に私は入籍してきますから。だったらこちらにも考えがあるわ。勝手に結婚するのを許してあげる代わりに、結納金を私に支払いなさい。結納金ですか？どうよ、大事な息子を私から奪うんですもの。しっかり結納金を払ってもらわないと困るわ。とりあえず1000万でいいわよ。え、結納金で1000万？しかも女性側から男性家族にですか？そうよ、しっかり現金一括よ。これはもう、ユミさんの頭にアホ雑草が伸び放題ですね。一度頭に除草剤をかけることをお勧めします。なんですって？結納金とはどういうものか調べてみてください。相場の金額も調べてみてください。話はそれからです。話なんてどうでもいいから早く1000万よこしなさいよ。姑が納得してないのに無理やり結婚したあんたが悪いんだからね。1000万円は私が特別に結婚を認めてあげる代金よ。はぁ？息子と結婚したいなら結納金1000万を私に支払って、じゃないと結婚は認めませんから。本当に頭にアホ雑草が伸び放題ですね。まだ私が息子さんと付き合ってると思ってるんですか？そんなのとっくの昔の話なのに。え？別れた彼氏の親に結納金1000万円？アホすぎて突っ込みきれませんよ。え？別れた？え？
私が結婚報告したのは、これ以上ユミさんの雑用を頼まれたくないからです。それでは、これで失礼します。私はカケルさんとは違う別の男性と結婚しますから。別の男性ですって？はい。ちょっと待ちなさいよ。どういうことよ。あなた1ヶ月前にカケルと家に来たじゃない。結婚させてくださいって話をしに来たじゃないの。なのにどうして別の男性と結婚するのよ。ユミさんが猛反対していたからに決まってるじゃないですか。え？婚約破棄の原因のくせに何言ってるんですか？頭にかける用の除草剤、今すぐ買っていきましょうか？いらないわよ。絵より別の男との結婚なんて許しませんよ。今息子に連絡したわ。あの子をびっくりしているわよ。かけるさんが？あなたおとなしい顔をしておいて浮気をしていたってことかしら。それなら婚約破棄で慰謝料1000万円よ。浮気なんてとんでもない。結婚相手の彼とはちゃんとかけるさんと別れてから出会いましたよ。お見合いしてそのままスピード結婚です。でも息子は別れてないって言ってるわ。1ヶ月前ユミさんとの初めてお会いした翌日に私からかけるさんに破局を言い渡しました。部屋の合鍵も合奏無視で汚れた軍手も全てお返ししましたよ。え？別れたくないって言われてもこちらが別れると言えばそれまでですよ。だって結婚してないですもん。いやー、もし結婚していたら離婚手続きとかだるかったでしょうね。かけるさんと結婚してなくてよかった。なんで別れたのよ。私たちに結婚の挨拶をしに来たじゃない。だから原因はユミさんですってば。嫁チェックのことも草むしぎのことも全部伝えました。かけるさんもドン引きしてましたよ。全部言ったの？ひどい。ひどいのはユミさんとかけるさんです。ドン引きしてるくせにかけるさんたら、俺と結婚したいならママの説得頑張ってねって言ったんですよ。結婚するのは私たち二人なのに私だけ頑張るっておかしいですよね。私の味方をしてくれない彼に100年の愛も冷めました。だからってそんな別れるまで行かなくても、かけるったらまだ交際してると思ってるらしいわよ。あなたが他の男と結婚するって聞いて泣いているわ。そんなこと知りません。別れたくないって泣きついてきたくせに、それっきり1ヶ月の音沙汰がない連絡待ち男は知りません。100人中100人が破局したと認めてくれますよ。私が101年目よ。破局だなんて認めないわ。また私は認めませんようですか。もう私は別の方と結婚するのでユミさんに認めてもらう必要はありません。だってあなたは元彼の母親なんですから。だってこのままじゃうちの大事な息子は婚約破棄されたことになるじゃないの。なるっていうかなりました。すでに婚約破棄されたんですよ。息子が婚約破棄されたなんて恥ずかしくて外を歩けないわ。よかったですね。これで一日中庭の草むしりができますね。そういうことじゃないの。とにかく婚約破棄はなし、別の人との結婚はなしにしてこっちに戻ってきなさい。はあ？親戚中に息子は婚約者を連れてきたって言っちゃったのよ。なのに婚約破棄だなんて恥ずかしいじゃない。すでに恥ずかしいやほっぷりですよ。自分のせいで息子の婚約者を失ったくせに次は自分都合で戻ってこい。どれだけアホハッピーな頭をしてるんですか。何よ、今なら息子との結婚を認めるって言ってあげてるのに。喜んで戻ってくるところでしょ。喜んで辞退させていただきます。はは。キー、そんなこと言ってあなた絶対に後悔するわよ。急いで捕まえた男よりかけるの方が絶対にいい夫になるわ。余命ビリを見てみぬふりする夫の間違いでは。出会って1ヶ月の男性と結婚だなんてやめておきなさい。お見合いの結婚なんて残り物同士の恥ずかしい結婚なんだから。全国のお見合い結婚した人に謝ってください。婚約破棄したくせに息子以下の男と結婚なんてしないでちょうだい。そんなことしたら息子が傷つくわ。ご安心ください、息子さん以上の素敵な男性ですから。はっ、そんなことありえないわ。息子以外の男と結婚するなんて許しませんよ。急いで捕まえた底辺男と結婚しても惨めになるだけよ。彼より年収が倍の弁護士です。え？まあ息子のかけるさんは将来俳優になるといけまいているフリーター劇団員ですからね。そんな彼より年収が倍なのは当たり前ですけど。弁護士リホさん、あなたそんな立派な人と結婚を。未だ劇団員止まりの彼を今まで支えてきました。彼ったらユミさんに生活費を要求したことありませんよね。それは私がずっと養っていたからですよ。え？苦しい結婚生活は覚悟していましたが、姑による嫌がらせ生活は覚悟するつもりはありません。私は優秀な弁護士さんと幸せになりますので。そんな、早くかけるさんにふさわしいお嫁さんが見つかるといいですね。
フリーター劇団員を理解してくれて、生活費もほとんど全額出してくれて、お姑さんの嫁入りにも耐えれる屈強な人が。あ、わかったわ。りょうさん合格にする。だから戻ってきてちょうだい。はい？結納金も何もいらないわ。息子のかけると結婚も認めてあげる。だから戻ってきてちょうだい。息子と結婚してあげて、婚約破棄はなかったことにしてほしいの。何を今さら。私を逃したら息子の結婚相手は今後見つからないと思ったんですか？好きな人同士結婚するのがいいと思うのよ。あなたもお見合いで見つけたほぼ初対面な男性より長年付き合った人の方がいいわよね。私彼のこと大好きですよ。そしてかけるさんのことはもう好きではありません。え？あ、そうそう。今度結婚する弁護士の彼から教えてもらったんですけど、婚約破棄って姑を理由にして慰謝料請求できるらしいですよ。慰謝料ですって？ゆみさんのせいで婚約破棄になったようなものだし、これまでのかけるさんにかかった生活費を請求しちゃおうかな。ざっと計算して何百万かな。なんですって？なあ、早いうちに彼に慰謝料相談しちゃおうかな。やめてやめてやめて。息子にはリホさんを諦めるよう言い聞かせますから。だから慰謝料請求だけはやめてください。本当にバカ息子とバカ姑がすみませんでした。それでは失礼します。それっきりユミさんや元婚約者のかけるさんから連絡が来ることはありませんでした。その後のかけるさんは私を頼っていた生活ができなくなり、実家に戻り、フリーターも辞めてただのプータローになったとか、そのくせ後輩の劇団員におごらないといけないからと毎月20万ものお小遣いをせびり出し、そのお金のためにユミさんは親戚中にバレないように隣町でコンビニバイトを始めたとか、もちろんすべてバレバレのようですが。美里さんの連絡先で合ってるかしら。弟から連絡先を聞いて連絡しました。翔馬の姉の玲香です。お姉さん、はじめまして。この度翔馬さんと結婚が決まりました、美里と申します。何卒よろしくお願いいたします。そういう定型文の挨拶はいらないわ。よろしくするつもりもないしね。え、どういった意味でしょうか。今日はあなたに言いたいことがあって連絡したの。来月両家交わせがあるでしょ。はい、もちろんお姉さんもご招待していると思いますが、私交わせには出席しないから。何かご都合が悪かったでしょうか。そうね、ご都合どころか気分が悪いのよ。気分が悪い？あなたみたいな底辺が我が家の敷居をまたいで我が家の一員みたいな顔をするなんて虫図が走るわ。虫図って、あら、もしかして一丁前にショックでも受けてる？あなた全人類祝福される人種だと思ってるの？そんなわけないじゃない。この世には私や我が家みたいな上流階級とあなたみたいな貧乏で底辺な2種類の人間がいるのよ。貧乏？どうして私が貧乏で底辺なんですか？聞いたわよ。あなたの家庭は母子家庭だってこと。しかもあなた自身も高校卒業してすぐに就職してるんでしょ。大学に行けないほどの経済力って底辺以外の何だっていうの？大学に行くか行かないかは本人の自由だと思います。どうせ底辺らしく学力も大して高くない、その辺の公立高校に行ってて大学に行ける偏差値でもなかったんでしょ。偏差値と経済力って比例するって言うからね。まだ直接お会いしてご挨拶もできてない状況なのにこんなことを言うのは申し訳ないのですが、お姉さんは私が母子家庭で育ったということだけを見て私を底辺だの偏差値が低いだの浅はかに決めつけるんですか？それが理由で顔合わせに来ないなんて何子供じみたことをおっしゃってるんですか？ちょっとあなた失礼じゃない？上流階級である私に向かって浅はかだとか子供じみたとか。私はそちらと違って大学も卒業してるし偏差値だってそちらよりはずっと高いわよ。ごめんなさい、あまりにも高等無形な子供の数々でご自身を貶めてるだけだって気づいてもいないみたいなのでなんだか滑稽で。滑稽って何よ。これだから学のないやつは礼儀もなくて嫌なのよ。底辺って言われても仕方ないでしょ。
名義を書いているのはそちらだと思います。初めましての場でいきなり人を貶める発言をして何も知らないのに勝手に決めつけて、それこそ額のない人間のやることでは。あなた私に喧嘩売ってるの？喧嘩は売ってません。むしろ売ってるのはお姉さんの方だと思いますが。やめってのはヘコヘコしてるもんでしょ。お姉さんって私と3歳しか離れてないから年代は同じだと思ってたんですけど、随分古い考え方をされてるんですね。もしかしてサバ読んでます？ふざけるな。とにかくあんたと弟の結婚は反対だし、我が家の嫁としてあなたを迎え入れることも反対よ。顔合わせなんか絶対に行かないから。それは困ります。両家揃ってご挨拶をするせっかくの機会なので。あなたみたいな女と顔を合わせて挨拶なんかしたくないわよ。貧乏が映るわ。それに私美容関係の会社を経営していて忙しいの。女社長としてやらなきゃいけないことがたくさんあるからね。あなたと違って成功者は暇なんてないのよ。そういうことだから顔合わせは中止ね。ついでに結婚も中止で。ちょっと待ってください。顔合わせも結婚も私と翔馬さんで決めたことですし、お互いの両親とも相談の上です。お姉さん、もう一度翔馬さんと話してください。美里、顔合わせの日程大丈夫よ。なんとか仕事の休みをもぎ取ったわ。お母さん、ありがとう。そういえばあちらのお姉さんはどうなの？顔合わせも結婚も反対してるって言ってたでしょ。そうなのよ。翔馬が直接会って説得してるんだけど、私が連絡しようとしても全部シャットアウトしてるみたいで話もできないのよ。ごめんなさいね。母子家庭に対する偏見がまだあるなんて思ってなくて。こんなことなら離婚なんかするんじゃなかったわね。いいのいいの。離婚はお母さんがしっかり考えて出した答えでしょ。私だって納得してたし、離婚って選択は間違ってなかったと思うわ。でもやっぱり離婚って大変なものよ。浮気して出ていたくせに、あの人慰謝料も養育費も払わなかったから。知ってたの？同じ家にいたのよ。なんとなく知ってたわ。でもお母さんがここまで頑張って育ててくれたじゃない。とにかくがむしゃらに働いたわ。本当にありがとう。というか結婚前だに離婚の話なんてしたら縁起悪いわね。お父さんのことなんだけど、やっぱりこのまま結婚のことは伝えないようにしようと思う。今更結婚のお祝いしてほしくもないし。それがね、どこで知ったのか結婚式に参加したいって連絡があったの。え、今更？もちろん美里の意思を私は尊重するわ。あの人のことだから多分どこかであなたが企業の社長子息と結婚するって聞いたんじゃないかしら。お父さん結構有名な企業の社長さんだしね。地元の名士だし、お金持ちの息子と結婚して玉の輿に乗る、ぜひ祝わないとって連絡してきたんだけど、魂胆は丸見えよね。お金に困ってるんだろうね。私は美里の判断に任せるわ。何かあれば私が母親として全力で美里を守るからね。大丈夫よ。あの人は結婚式には呼ばないから。私おばあちゃんから聞いてるもん。お金に困ったお父さんがお母さんに何度かお金の無心をしに来たとか、そもそも家を出て行く時に家のお金を持って逃げて行ったこととか知ってたのね。だからお母さんがむしゃらに働いてくれたんでしょ。また小学校に入る前、ピアノとかバレエとか習い事やりたいって言ってたしさ。今さらあの人と関わるつもりもないから安心して。それに新しく家族作ってるって聞いたし。そんなことまで知ってたの？だって家を出て行った原因でしょ。浮気相手との間に子供できて再婚したんでしょ。成人した時に全部おばあちゃんとおじいちゃんに聞かせてほしいってお願いして聞いたの。そうだったの。腹違いの弟がいるって聞いてるわ。でも私そんなのどうでもいいし気にしてないから。それよりお母さん、いいの？仕事の時間だよね。そろそろ行かなきゃ。どうしてもうちの会社と取引をしたいっていう会社の営業を受ける担当だから、ちょっと気が重い仕事だったけど、あなたと LINE できていい息抜きになったわ。会社の取引が増えるのはいいことじゃないの？そうなんだけどね。なんか営業は気な臭いっていうか、すごく失礼な態度が節々にあるっていうか、女だから舐められてるのかしら。そんな、まさか。まあ愚痴ってても仕方ない。行ってくるわ。お仕事を頑張って。美里さん、お久しぶりね。
お姉さん、こんにちは。私も翔馬さんも何度もご連絡差し上げてたんですが。いい加減うるさいから返事をしてあげてるの。ありがとうございます。何をどう言われようと私は母子家庭の貧乏な底辺娘との結婚は反対だし、結婚式だって行きません。私は確かに母子家庭で育ちました。父が家を出て行って、その後は母が女手一つでここまで育ててくれました。女手一つの限界が高校だったってことね。私はやりたいことがあって、高校卒業後大学進学はしなかっただけです。後悔してません。経済力も学力もなかったからでしょ。そもそも私は貧乏な家庭ではありませんでした。私とあなたじゃ価値観が違うの。貧乏の基準も違うんじゃないかしら。もしかして段ボールハウスに住んでないから貧乏じゃないとか、そんなことは言わないわよね。家はちゃんとあります。どうせうちのパパが社長で翔馬が次期社長だから、ダメ猫しラッキーと思って弟に近づいたんでしょうけど、私にはそのドス黒い魂胆しっかり見えてますからね。玉残しとかはそんなこと思ったことはありません。まったく、こんな貧乏人を選ぶなんて翔も見る目がないわね。私みたいに見る目を養わないと。私もね、結婚を考えてる相手がいるの。それはおめでとうございます。5つ年下だけど可愛くてね、私のことが好きで好きで仕方ないみたい。しかも彼超がつく大手企業のエリート社員で、パパはその会社の重役なんですって。私は女社長として会社を経営してるからお金なんか興味ないけど、我が家に身内として入るには申し分ない経歴の持ち主なのよ。なんせ大学は東大出身ですからね。東大出身でエリートなんて本当にいるんですね。それもこれも私の男を見る目がなせる技っていうか、私が見つけたっていうか。やっぱり上流階級のもとには上流階級がやってくるのよね。あなたの結婚式の日、私は彼のご両親に挨拶に行く予定だから、何にせよ結婚式には行けないわ。っていうか結婚なんか私は認めてないけどね。本当に結婚秒読みなんですね。彼が私と結婚したいってアプローチがすごくて、やっぱ私くらいの女になると求められてなんぼよね。女の幸せは求められることっていうか。それじゃあやっぱり結婚式は欠席なんですね。結婚自体取りやめたらどう？私親戚の中でも特に可愛がられていたから、新郎の姉である私がいないなんて親戚たちも不審があるわよ。そもそも結婚に反対だって話は仲のいい親戚にはしてるしね。え？いとことかおじさんおばさんには、あなたは我が家の財産狙いの貧乏人だし、玉の腰を狙ってる薄汚い狐だって言って反対のことは伝えているの。そんなこと言ってたんですか？どうして翔馬さん側の親戚から招待状の返事がなかなか来なかったわけだ。わかった。あなたはうちとは住む世界が違うのよ。あなたもあなたの母親も貧乏くさいんだから、結婚式っていう場で私の親戚の目に触れさせたくないの。だって見たら貧乏が映っちゃうかもしれないでしょ。よくわかりました。お姉さんがとことん幼稚じみてることも。幼稚じみてる？それはそちらでしょ。玉の腰を狙ったけど姉に腹の内を暴露されて焦ってるんじゃない？サクッと公約破棄して我が家との関係も断ってくれる？あなたみたいな貧乏人と親戚と思われたくないの。見たら貧乏が映っちゃうし、結婚式なんか反対よ。絶対来ないでくださいね。え？どうしてあなたが来ないでって言うのよ。ここは泣いてすがって来てくださいって土下座するところでしょ。感覚が合わないことも分かりましたし、母のことや私のことを知りもしないで勝手に周りに貧乏だの玉の腰だのを吹聴して、こちらの言い分に耳も貸していただけない方とはお付き合いできませんから、結婚式のご招待は取り消します。あっそう、それは先生するわね。いい？私は親戚中のアイドルなのよ。私が欠席しない式なんか曰く付きになるんだから。万が一結婚できたとしても親戚たちからの逆風は覚悟しておくことね。
それじゃあもう連絡しないで。貧乏が映るわ。結婚式、私がいなくて親戚中から大バッシングなんじゃない？もうご連絡はしないのでは？悲惨な結婚式を迎える新婦に激励の言葉を送ってあげようと思って。きっと冷ややかな目で見られるでしょうけど頑張ってね。わざわざありがとうございます。確かお姉さんはお付き合いしてる男性のご両親に挨拶に行かれるんですよね。それなんだけど、挨拶は先週終わらせたの。今日は急遽予定が入ったから。そうなんですか。私って美容関係の会社を経営してるじゃない。社長にもなるとやっぱり周りの会社とか取引先との人間関係を大事にしないといけないのよ。まあ貧乏人のあなたにはわからない世界でしょうけど。ごめんなさい、そろそろ披露宴が始まるので。ミスタカコってブランド知ってる？化粧品のブランドですよね。無添加でとってもいい商品ばかり開発してるすごい会社よ。美容業界じゃ知らない人はいないってくらいのね。そんな大企業と私取引があったね。そうなんですか。もちろんそれもこれも私の経営手腕があってこそなんだけど、そこの会社の社長とは今後とも付き合いを深めていきたいのよね。今日はミスタカコの社長令嬢の結婚式に行くのよ。招待はされてないけど、お祝いだけしに行って媚びを売るの。それ私の結婚式なんでできんですよ。ミスタカコの社長は私の母ですし。え？ちょっと待って、なんて言った？社長の娘？というか式場の場所とか日時とか以前渡した招待状に書いてあったの見てませんか？それとドンカブリなのに気づかないなんて。あなたの名前が書いてあった招待状なんかさっさと捨てたわ。やっぱりそうですか。そもそも招待されてないのに披露宴に来るなんてすごいですね。私の彼と一緒に挨拶だけする予定だったの。彼今度から私の会社の副社長になるし、ご祝儀だけ渡して挨拶して颯爽とされば好感度爆上がりでしょ。いやもう好感度だだ下がりですよ。だって母はお姉さんのこと知ってますし、結婚式に反対のことも散々母子家庭だ貧乏だと見下していたことも知ってますし、それは子供の親っていうか、母親が社長だって知らなかったのよ。両家交わせにいらっしゃらなかったからご紹介もできなかったんです。私美容関係の会社やってるって言ったわよね。もっと早く教えてくれればよかったのに。でもこれは朗報だわ。落ち着いて考えれば、あなたが親戚になったってことは私と高子社長も親戚ってこと。太いパイプができたってことじゃない。これは会社は安泰よ。母はお姉さんとの商品取引を停止しますし、お父さんも支援を打ち切ると言ってますけど。え？待って、なんでそんな話になるの？お姉さんの今までの言動から判断されたそうです。そもそも母はずっときな臭いって取引を渋ってましたしね。きな臭い？態度がでかくて営業もずっと歯触りのいいことばかり言ってくるし、会社の経営状態を調べたら赤字経営。お父さんの支援がなければ会社として成り立たない状況。そんな会社との取引はできませんから。なんでそんなこと知ってるの？私高校卒業した後アメリカでマーケティングの勉強して経営について学んでたんです。今は母の会社で取引先の経営状況とか会社としてクリーンかどうかなど調査をしています。なんですって？なので取引先の一つだったお姉さんの会社も調べてます。嘘でしょ？でも大丈夫よ。ミスタカコの商品を扱ってるって宣伝すればうちの会社だって V 字回復するし、パパが支援してくれるから経営が赤字でも借金はしてないもの。お父さんからの支援を借金と捉えないことに経営者としての危機感のなさを感じます。そもそも会社の立ち上げもお父さんの援助あってのことですよね。何一つ自分で財を成してないのに社長としての面構えだけ立派なのはただのハリボテじゃないですか。まあもっともお父さんも手を引くそうですけど、今パパの援助がなくなったら困るわ。ミスタカコとの取引もなくなったらうちの看板がなくなる。大丈夫よ。うちには東大出身で超一流企業のエリート社員だった副社長がいるんだから。わざわざエリート社員から転職してくれたうちのブレインよ。失
親が超一流企業の重役だという5つ年下の彼氏のことですか？もう婚約者よ。だからお願い、お母様にもう一度取引について考え直してもらえるよう言ってくれない？無理だと思います。やってみないとわからないわ。だってその超一流企業の重役は無職で女癖が悪い浮気男ですし、その息子であるあなたの婚約者も毎日パチンコに通って時間を潰す中卒の嘘つき無職男ですから。え？何ですって？つまりお姉さんは大嫌いな貧乏親子に騙されてるんですよ。どういうこと？っていうか、なんでそんなことあなたが知ってるの？だってその父親、私の父ですし、婚約者は腹違いの弟です。父親に弟？私もお姉さんの会社を調べるついでに、お姉さんのことを調べて分かったんですけど、その親子はただの大嘘つきで、それこそ大企業の社長令嬢であり、会社の女社長であるあなたを金づるとして狙っただけの大嘘つきですよ。そんな、バカな。父は私が小学校に上がる前に浮気相手と家を出て行きました。それから浮気相手との間に子供ができて再婚して、定職にもつけずに何度も母に金の無心をして断られてます。慰謝料も養育費も払っていないくせに。嘘でしょ？私の見る目がなかったってこと？私騙されたの？疑うのならお調べになられては？その婚約者、中学校卒業で学歴は終わってますし、働いた記録もありませんよ。嘘よ。そろそろ本当に披露宴の時間なので失礼します。あ、披露宴も全て終わったらお父さんからお話があるらしいので、今日はご実家に帰られることをお勧めします。それから会社の取引に関してはまた改めて会社側から正式に通達しますので、それまでお待ちください。ちょっと待って、美里さん、義理の姉妹として仲良くしましょうね。会社をなんとか続けさせてほしいの。だから取引に関してあなたから何かお母様に言ってくれないかしら。義理の姉妹なんだからしてくれるよね。お断りします。そんなこと言わないで。今までのことは私が悪かったわ。反省する。だからお願い、私を助けて。美里さん、このままじゃ全部失っちゃう。貧乏が移ると義士が言っていた通り、義士は義父から見放され、私の母の会社とも取引がなくなり、会社は倒産してしまったそうです。そして金づるとしてすがりついていた父と腹違いの弟により貧乏が伝染し、現在義士は会社の負債を返すのに必死だとか。ちなみに父に関しては居場所も分かったので、現在未払いの慰謝料と養育費を母が敏腕弁護士を使い請求したそうです。あなたの新田くんね。どうも、社長の一人娘のつぐみです。え、突然社長の娘から連絡来たら驚いちゃうわよね。でもあなたに伝えないといけないことがあるのよ。まずはどうしてつぐみさんが僕の LINE を、社長のご令嬢が社員の僕に直接連絡だなんて。私のことはつぐみさんでもご令嬢でもなく、つぐみ社長と呼んでくれるかしら。え、この度私は父の会社を継ぐことになりましたの。明日からは社長として会社に出社しますの。そうなんですか。ほら、そんなに驚くことかしら。社内でもいずれは私が継ぐと広まっていたはずよ。それはそうなんですが、なぜいきなりだったもので。社長、いや先代社長には非常にお世話になったんです。だから急に引退されることに驚いてしまいました。そうね、あなたは父のお気に入りだったものね。よく父から聞いていたわ。なかなか根性のあるやつが会社にいるって。社長が僕のことをそんな風に。父が目をかけていたからあなたは今や課長職。若いなりに頑張ってくれていると思うわ。つぐみ社長まで、ありがとうございます。僕これからも会社のために頑張ります。ああ、期待しているわ。だから明日から下請け工場勤務で頑張ってね。下請けとはいえ会社のために必要な存在よ。え、僕が明日から下請けに。ええ、新社長である私直々に異動命令よ。
明日からはみすぼらしい工場で働きなさい。ちょっと待ってください。どうして僕がいきなり下請けの工場に移動なんですか？課長として抱えてる仕事はたくさんあるのに。どうしてですって？そんなもの、あなたが中卒だからに決まっているじゃない。え？新社長として就任するからには、この会社には新しい風を入れていきたいと思うの。それがこの私の役目だと思っているわ。それでどうして僕が異動に？仕事でミスはしていないし、むしろ成績はいい方なのに。だから、学歴が中卒だからだって言ってるでしょうが。実力はどうのこうのは関係ないの。今時は学歴社会なのよ。でも先代社長は学歴よりも実力だって、結果でねじ伏せたら問題ないって。私が就任したからにはその悪しき体制は葬り去るわ。これからは学歴重視でやっていきます。本社勤務は大卒の人のみです。これは社員の声を聞いた形でもあります。あなた君、今あなたの部署に新人ちゃんがいるわよね。田所さんのことですか？そうよ、その田所ちゃんよ。東大卒の立派な学歴の田所ちゃんよ。彼女が今の体制に異議を唱えたということですか？ええ、そうよ。優秀な大学も出た自分が平社員で、その上司が中卒なんておかしいって言っていたわ。これじゃあ真の力を評価してもらえないって。真の力って、まだ入社して2ヶ月なのに。それに課長のあなた含めて役職みんな男だらけっていうのもね、今の時代に合わないし遅れてるのよ。それは職種的に男性社員が多くなってしまうからですよ。女性社員は少ないながらもいますし。いてもパート勤務のおばちゃんじゃない。いい、せっかく若くて有望な女子社員が来たの。そしてそのタイミングで私が社長に就任。これは改革のファンファーレよ。ファンファーレ？あなたを下請け工場勤務に移動させた後は、田所ちゃんを課長に抜擢します。え？入社2ヶ月目の彼女ですか？え、そうよ。幹部の女性割合も積極的に増やしていかないとね。でもだからって、そんな新人を、課長候補なら昨年売上1位だった園田くんはどうでしょうか？彼はとてもやる気がありますし、取引先にも好かれています。売上1位ね。その園田ってやつの最終学歴はどこだよ、出ているの？彼は専門学校を卒業しています。資格を取っていたので入社して即戦力になり大助かりです。つまり大学は出ていないってわけね。なら本社には必要ないわ。あんたと同じく下請け工場行きに決定よ。資格持ちなんて自慢にならないわ。そんなの東大卒の田所ちゃんなら1年で何個も取れるだろうし。今から取っても遅いですよ。中には年1回しかない試験もありますし。それなら1年待てばいいだけでしょ。そんなことより私は学歴のない奴が会社にのさばっているのが許せないの。勉強サボって楽してきたくせに給料いいなんて許せない。給料は優秀な人材にこそ支払われるべきなんだから。進学してない理由やその背景は人それぞれです。勉学をサボってきたという偏見はやめてください。新社長の私に口答えなんかしてるんじゃないわよ。それならあんた、中卒で東大に行けるわけ？今年の東大試験、無事に合格できるわけ？いや、さすがにそれは無理でしょうけど。勉強もできない、バカめ。学歴のないバカと働いても会社は大きくならないわ。私は会社のためを思ってこその大改革を進めるの。大改革？私が新社長に就任したからには、大卒以外は本社にいらないわ。中卒のあんたは明日から下請け工場の勤務に決定だからね。じゃあ僕と専務と常務と部長もですか？え？それと優秀な部下の園田くんも一周回ってニューヨークで楽しそうですね。ちょっと待ちなさいよ。専務と常務、部長もですって？はい。本社に残れる人は大卒のみ、それ以外は下請け工場行きなんですよね。それだとみんな下請け工場行きですよ。なんですって？みんな大学に行ってないわけ？専務や常務の時は時代も時代でしたからね。確か二人は僕と同じく中卒だって聞いています。中卒？そして部長は確か高卒だったはずです。
家庭の事情で大学進学をやめたって聞いていますし。え？そして僕は両親を事故で亡くしたため中卒です。そんな僕を拾ってくれた先代社長には感謝しかないですよ。え、でもだからこそ恩のある方が残した会社が変わるって言うなら僕も全力で頑張ります。専務、常務、部長、部下と一緒に下請け工場を盛り上げてやりますよ。あの、ちょっと待って。さすがにみんないなくなるのは困るっていうか。もともとは専務たちも現場から成り上がってきた人たちばかりですからね。きっと喜んで下請け工場の盛り上げに協力してくれるはずです。みんなでまた一から頑張るぞ。本社に負けない勢いをつけるぞ。だからちょっと待ちなさいよ。下請けが本社より盛り上がってどうするのよ。本社に残す人を選定するから一旦ストップ。あなたもやっぱり明日は本社に出勤しなさい。いや、僕たちは全員下請け勤務に回ります。どうぞ、新社長は本社革命を続けてください。僕たちは下請け工場でファンファーレを鳴らしておきますから。え、僕リコーダーしか吹けないんですけど、頑張りますね。部下の園田くんはタンバリンで盛り上げてくれるみたいです。楽器の話をしてるんじゃないわよ。もういい。あとは下請け工場決定よ。二度と本社には戻ってこさせないからね。バーカバーカ。それでは僕、自分のデスクを片付けるので、これで失礼します。明日からは下請け工場で頑張りますね。あなたくん、今すぐ本社に戻ってきてちょうだい。新社長、お疲れ様です。一体どうしたんですか？取引先に軒並み契約破棄されて大ピンチなのよ。今すぐ作戦会議をするから本社に集合よ。え？契約を破棄ですか？私が学歴で高卒以下を切ったのが広まってしまったみたいなの。それで取引先の中には中卒や高卒の方もいてね、取引中止の連絡が止まらないの。そうなっちゃいますよね。なんとか契約を続けてもらおうと田所ちゃんに頭を下げに行ってもらってるんだけどね、自分より学歴低い人に頭を下げたくないとか言い出して逆効果なの。さすが東大卒、僕たちとやることが違いますね。専務も常務も部長もみんなあんたと同じく下請けに行っちゃったし、まとめてみんな引き連れて本社に集合よ。中卒でも高卒でもみんな元に戻すから、本社に戻ってきて。下請け工場からの復活だし、喜んで戻ってくるわよね。全員退職しましたが。え？専務も常務も部長も僕も部下もみんな退職しましたよ。下請け工場に移った翌日すぐに退職したんです。なんですって？いやー、僕たちは飲み飲みで工場勤務を楽しんでいたいんですけど、もともとの工場勤務の方々が僕たちを気遣いすぎて使い切ってしまいまして、僕たちも逆に居心地が悪くなって退職したんです。そんなの私は聞いてないわよ。わざわざ下請けの退職者を本社に連絡しませんよ。じゃあ、あなたたちは今どこで何してるの？もしかしてまだ転職先も見つからずに無職かしら？いや、無職に決まってるわよね。だって低学歴なんだもの。はい？学歴のない人が転職先を見つけるのって大変よね。よーし、みんなまとめて本社に戻ってきなさい。今回だけ特別に再雇用してあげるわ。いや、結構です。そんな意地を張らなくたっていいのよ。今時無職の生活なんて大変よ。専務も常務も部長も部下もみんなに声をかけてみなさい。だから結構です。僕たち自分たちで会社を立ち上げてるので。え？さすが現場叩きの優秀な人たちですよ。せっかく無職になったなら会社を作ろうって言い出したんです。昔は諦めてたことも経験と金ならあるから何でもできるはずだって。皆さんノリノリで会社を立ち上げていましたよ。もともと皆さん現場で仕事をしていたかった人たちですからね。肩書き仕事がなくなって現場に戻れて楽しいと毎日いい笑顔です。なんだったら先代社長も合流してます。以前の会社を立ち上げた時みたいに楽しいって。パパ、なんでパパをそっちに変わってんのよ。娘の会社がピンチなんだから助けるならこっちでしょ。落ち着いてくださいよ。つぐみ社長には優秀な東大卒社員がいるじゃないですか。僕たち底辺学歴は集まっても勝てないくらいの学力ですよ。学歴だけあっても意味がないのよ。このままじゃうちの会社は沈没よ。革命のファンファーレが沈没？ならファンファーレじゃなくてタイタニックですね。僕リコーダーであの曲吹けますよ。だからそんなの求めてないって言ってるでしょ。誰も助けてくれないなら終わっちゃうよ。
社は専務や先代社長の経験と知識のおかげで少人数ながら和気あいあいと楽しく、そして確実に成長を遂げています。対して継美社長の会社の方は契約件数が以前の約半分に、東大卒の田所さんが毎日何かをやらかしているらしく、それもそれで賑やかな会社になっているそうです。美和子さん、今日はどうも達也から連絡先を聞いたよ。達也さんのお父さんですよね。今日は私たちのためにわざわざ時間を取っていただきありがとうございました。いやいや、いいんだよそれは。うちの大事な一人息子は婚約者を連れてくるって言ったんだ。親としてこちらも今日美和子さんに会うのを楽しみにしていたんだから。そうだったんですか。そう言ってもらえると嬉しいです。ありがとうございます。まあでもね、達也は私たちのたった一人の大事な跡取り息子だっていうのにちょっと期待外れだったかな。期待外れですか。まあというか正直に言うとだいぶ期待外れだよ。まさか達也が連れてきた相手がこんな凡人だなんてね。凡人？美和子さん、もちろん君も知っているんだよね。私の息子である達也が私の今の会社を将来的に継ぐというのは。ええ、聞いていますけど。まさかとは思うけど、君が達也と結婚するのはお金目当てじゃなかろうな。それは。まあいい。君の目を見た瞬間に分かったよ。こいつはうちの大事な息子のことを本気で愛していないってね。こちらとしても結婚相手としては認めたくないんだが、どうしてもという達也の意向があってね。達也さんがですか？ああそうだよ。正直君のどこがいいのかわからないけどね。ま、顔はそこそこいいんじゃないか。達也も顔で相手を選ぶようになってしまったんだな。あのお父さん、さっきから少し発言がきつくないでしょうか？何がだ？私はね、自分に嘘がつけない性格なんだよ。だから君にもあらかじめはっきり言っておかないとと思ってね。そうですか。でも今日お家にお邪魔した時にはお父さんもお母さんもすごく私を受け入れてくださいましたよね。これからは家族になるんだからって。そんなの建前に決まっているだろう。その場に達也がいたから仕方なく言ったんだ。そんな。それに達也も言っていたけどな、美和子さん、君は父子家庭で育ったそうじゃないか。ああそうなんです。私が幼い頃に母が病気で他界しまして、そこからは父が男手一つで私のことを育ててくれました。そんないい話みたいにされても困るんだよ。いいか、うちみたいないい家に君みたいな片親が嫁に来るなんて正直私からしたら 100% ありえないんだよ。わかるかな。そもそも君が達也と結婚できるって思ってる時点で私は妻からしたら非常識極まりないんだけどね。そんな風に思っていたんですか？でも達也さんは私と結婚すると言ってくれています。結婚認めてください。それは君の態度次第だよね。それに達也だって君のことが本気で好きで結婚するんじゃないんだぞ。え？どういうことですか？達也は昔からなぜか君の名前を出すことが多くてね。高校時代の同級生だったんだろう。何回も卒業アルバムの写真を見せられたよ。はあ、よく言っていたんだ。こいつと結婚して俺の嫁兼家政婦にしたいってな。は？嫁兼家政婦？だからあんまり思い上がるなよ。お前は達也は私たち家族に利用されるために結婚するんだ。結婚したらうちの奴隷として働いてもらうからな。そんな、ちょっと待ってくださいお父さん。慣れ慣れしく呼ぶな。とにかく私が言いたいことを忘れるなよ。奴隷になるのが嫌なんだったらさっさと達也と別れろ。わかったな。久しぶりだな。達也から聞いたよ。あれだけ忠告してやったのに結婚式をやる予定だそうだな。はい、私はどうしても達也さんと結婚しなくてはならない理由があるんです。どうせ金目当てだろう。もうこっちは全部知っているんだよ。達也に詳しいことは聞いた。君の父親は多額の借金があるそうだね。そうです。でも本当は父が負うはずじゃなかった借金で、本当は払う必要もないのかもしれませんが、どうしようもないんです。そんな時に達也さんと再会して交際を申し込まれました。
父の借金も肩代わりしてやると言ってくれました。そのようだね。私も達也から聞いた時はびっくりしたよ。まさか君みたいな貧乏で片上のどうしようもない女とうちの達也が結婚したがるなんてね。お父さんが私のことを批判するのもわかります。でも私にはこうするしかないんです。私はね、別にいいんだよ。達也がどうしても君と結婚したいって言ってるのは事実だし、うちにも無料で家政婦が雇えるのは嬉しいことだからね。でもね、借金を肩代わりしてやるんだから、それなりの対価を支払ってもらわなきゃ。結婚したらちゃんと家のことをやらせてもらいます。だからお願いします。家のことをやるなんて当たり前だろ。お前はもし達也と結婚したらうちの奴隷になるんだから、もしそうなったら実家に帰るなんて許さないからな。え、父に会いに行くこともできなくなるってことですか？当たり前だろ。お前はうちに嫁いでくることになるんだ。次期社長になる達也のことを近くで支えるのがお前の役目。父親のことを気にしてる暇なんてないんだよ。そんな、さすがにそれはちょっと。なんだ、文句でもあるのか？こちらとしては結婚を認めなくてもいいんだぞ。それは、大体君は要望が多いんだよ。そもそも達也みたいな有能な男と結婚できるってだけで幸せなことなのに、実家に帰りたいだなんて傲慢なことを言うんじゃない。結婚したってみんな実家に帰る時もあるじゃないですか。そんな結婚した途端に絶縁するみたいなこと私はしたくありません。君の意見は聞いていない。結婚するからにはうちのルールに従ってもらう。私のこの意見には達也も同意しているからね。いやでも。口答えをするな。いいか、お前はうちの息子と婚約してるんだぞ。それにお前の父親は私の経営するグループの子会社で働いていたそうじゃないか。はい、そうみたいです。でもこの間急にリストラにあって、そのせいで借金も大きくなってしまったと言いますか。いや、それは傑作だな。うちで今まで雇ってもらってた恩ってもんがあるだろう。リストラにあったのも君の父親が無能だったからじゃないのか。そんな言い方しないでください。父は昔から努力家で何事にもいつも一生懸命で、無能だったなんてそんなことありえません。まあなんだっていいんだよ。結婚式に関しては達也と私たち夫婦で決めるから、君は黙っておいてくれよ。それじゃあまた。あの、お父さんちょっといいですか？なんだ、君はもう式場で準備し始めてるはずだろ。そうなんですけど、最後に父と話した時に父が言ったんです。招待状に記載されてる時間より少し早めに行くって、最後にちゃんとお前に礼を言いたいからって。それなのに父がいつまで経っても来なくて。なんだそのことか。それに関してはいつまで待っても来ないぞ。どういうことですか？私と達也さんの結婚式の日時から本番のことまで考えたのは達也さんのお父さんたちですよね。私はただ日程を知らされただけでしたけど、父には何時と伝えたんですか？いちいちうるさいな、君は。本当に達也は君のどこが良かったんだろうな。あのお父さん、私の質問に答えてくれませんか？だから、いつまで経っても来ないと言ってるだろう。お前の父親は今日の結婚式には来ないんだよ。え？どういうことですか？お前の招待客に送ったのは偽物の招待状だ。つまりお前の周りの奴は誰一人来ないからな。じゃあ結婚やめます。え？結婚やめる？はい、私もうあなたたちの自分勝手な性格にはついていけません。なので結婚自体をやめさせてもらいます。何を言っているんだね。今更結婚やめるなんて、そんなことできるわけがないだろう。できなくてもやめます。私にはもう結婚する意味がないので。ふざけたことを言うんじゃないよ。お前はうちの達也と結婚して奴隷になる約束だろ。そのつもりでこっちは達也に社長を引き継ぐ予定でいるんだ。大変だったんだからな。うちには達也しか後継ぎがいないって言うのに、あいつは君を自分のものにできないなら社長は継がない、一生親の金で遊んで暮らすって言っていたんだ。親として継いでもらわないわけにはいかないんだよ。何ですかそれ。どうしても自分の会社を継がせたいから、私の父の借金を肩代わりするという理由で結婚させようと。まあそういうことになるね。
でも本当にいいタイミングだったんだよ。君のお父さんが借金を抱えていなかったら、この計画自体が成り立たなかったんだからね。つまり君のお父さんが無能で借金をしてくれたお金で、こちらもいろいろ手を打てたということだ。お互いにメリットがあってよかったな。なるほど、そういうことだったんですね。おかしいなと思ったんです。あんなに会社に貢献していた父がいきなりリストラにあって、わけもわからない借金を抱える羽目になって。まあ君の意見はどうだっていいんだ。とにかく達也との結婚式は予定通り行ってもらう。こちらの招待客がたくさん来るから安心してくれよ。それじゃあまた後で。おいお前、一体今どこにいる？おい、聞いているのか？返事をしろ！なあ、通知がうるさいと思ったらお父さんですか？どうかしました？どうかしましたじゃないだろう！お前はどこにいるんだ？式はあと10分もせずに始まるんだぞ！みんなでお前のことを探してるっていうのに一体どこにいるんだ？もう式場にはいませんよ。あ？あ？どういうことだ？もうすぐ式が始まるっていう時にお前はどこを突き歩いてるんだ？別に、ただ外に出たわけじゃありません。家に帰るために式場から出て行っただけですから。え、家に帰る？お前何を言ってるんだ？今日は結婚式だぞ。達也の準備だってもう終わっているっていうのに。いいから今すぐに式場に戻ってこい。タクシー使って今すぐにだ。嫌ですよ。何？私にはもう達也さんと結婚する気はありません。というか理由がなくなりました。さっきから何ふざけたことを言ってるんだ。こっちはお前がいなくなって大騒ぎになってるんだぞ。これ以上社長である私に恥をかかせるんじゃない。社長？ああ、そうでしたね。そんな威厳もないのですっかり忘れてました。なんだと？こっちはお前が大事な息子と結婚するのを認めてやったんだぞ。それなのに式当日に花嫁が遅刻するとは何事だ。もう花嫁辞めましたけど。あ、花嫁を辞めるだと？そんなことできるわけないだろう。ふざけたことばかり言ってないでさっさと戻ってこい。私の父のリストラ、お父さんのせいだったんですね。え、何言い出すんだいきなり。今そんな話は関係ないだろう。関係ありますよ。私がどうして達也さんからの結婚話に乗ったのか分かってますよね。それはお前の父親の借金をうちで肩代わりするからだろ。はい、そうです。達也さんが俺と結婚するなら借金を肩代わりしてやるよって。どうして父の借金のことを知ってるのか不思議だったんですけど、あの時は必死で彼の話に応じてしまいました。何が言いたいんだ。お前にとってメリットしかないだろ。でもタイミングが良すぎますよね。この数ヶ月間、あなたたち家族と接してきて思ったんです。もしかしたら父の借金は仕組まれたものなんじゃないかって。どこにそんな証拠がある？証拠なら見つかりましたよ。何？私の仲のいい友人で探偵をしている人がいるんです。その人に頼んであなたの会社を調べてもらいました。そしたら社員に話を聞いていくうちにいろいろわかりましたよ。あなたが裏でやっている悪事がね。私は何もしていない。だいたい結婚が嫌になったからってケチつけているだけだろう。文句を言うな。あなたの部下であなたに不信感を抱いている人がいましてね。その人の話で分かりました。あなたは息子に会社を継がせたいがために息子の要望を聞くことにした。そのために私の父が自分のグループ会社に勤めてることが分かり、わざとリストラにして借金を負わせた。父はやっていないはずなのに経費を水増ししたと嘘をでっち上げて。それは仕方がなかったんだ。会社の経営もだんだん悪化してて、達也についてもらわないと会社が本当に終わってしまうじゃないか。そんなの私と父には関係ないんですよ。あなたたち親子の勝手な茶番に付き合わされたんです。本当にいい迷惑ですよ。違うんだ、美和子さん。達也が君は優秀で T 大経営学を学んでいたと聞いて、達也の要望通り君と結婚させれば会社も良くなると、そのために君のお父さんを利用したことは謝る。でも仕方なかったんだ。知りませんよ。ちなみに今回の件は警察にも報告させてもらうので。警察？名誉毀損、不当解雇に不必要な支払いを父に請求した詐欺まがいな行為、そこそこ重い罪になると思いますけど。
そんな、待ってくれ、許してくれないか。このままじゃ達也に継がせる前に会社が終わってしまう。あんたみたいな奴がトップにいる会社、今すぐにでも終わった方が社会のためですよ。ちゃんと父に謝罪して罪を償ってくださいね。それから結婚式は中止になり、義父になる予定だった人は警察に逮捕されました。取り調べの結果、父のリストラも不当なものだったことが分かり、父は会社に復帰できることに。さらには店の経費水増しで、父に請求されていた借金もなくなり、慰謝料を支払ってもらうことになりました。もちろん義父は社長を解任され、今では家族3人で路頭に迷っているそうです。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がスカッとした方は高評価ボタンを、それ以外の方は下のコメント欄でご意見をお聞かせください。チャンネル登録もよろしくお願いします。あなたの評価やコメントが今後の励みになります。また他にもあなたをスカッとさせられる動画がたくさんありますので、当チャンネル内の動画をぜひご覧になってくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。緑のネタ帳でした。